外出の中止をお願いします。強いがんを持って安全な時代を送り抜けた行動をお願いします。栃木県に新型コロナウイルス緊急事態が発出されました。私における新規感染者数は7月の22日、8月22日現在で370人と急増しております。また、本日の自宅療養者は100人を超
莫清东田园生活频道将从田园农业 Plan、田园手工 Diy、田园投资 Trade 3个方面与您进行分享。如果能对您有一点帮助的话，请点赞、订阅、关注和分享。愿意与莫清东大叔进行交流的话，可以添加微信 mqdtysh， 也欢迎访问莫清东大叔的网站 http://jsst.co.jp。谢谢您的观看。